違う。お疲れ。昼食。ほら、みこじゃないよ、ひーちゃんが。お疲れって、撫でてって。雪の予想8時から動かします。そして今夜以降は、この強い範囲少し南へ下がって、山陰や近畿北部でも強く降ることがありそうです。北陸では明日にかけても強い雪が続きそうです。また九州でも明日の夕方に増えますと、車が動けなくなって、立往生が発生する恐れがあります。車の運転をなるべく控えるか、どうしても運転をする場合には、しっかりと対策を取って行ってください。また交通への影響にも注意をしてください。以上です。慣れた工場などが立ち並ぶところです。今日未明、千葉県。使ってるやつだから、あんまダメないよ。テシテシしたくてたまらない。うん、でもダメって今言ったからかな。あ、なんだっけ、姉ちゃんに怒られたからいいや。これ壊したら、うん、あ、ね、シロ君が、僕の弟がごめんねって。一回パンチまでだよ。うん、一パンチまでだね。お父さん座れないで。うん、でも座ってお父さん。潰れるよ。 お座りなさい。あ、そっち。お尻。お尻の圧すごくない？あ、本当だ。これは座れないね。お尻の圧無理だよね。そうだね。しかもタオ君とかこうやってさ、多分こうやって前にこうやっても多分どかないだろう、ね、このお尻。お父さん、お父さんどうすんのこれ。どうすんのこれ。でしかも懐にさ、汁があるし。もうじゃあ、そっちで食べるの。いただきます。せめてせめて。何、どれどれどれ。なんかね、一味が欲しいっていうリアクションをしてます。よくわかったね、夫婦だから。あ、ひーちゃんダメだよ。怒ってます。で、これがニンニクポン酢っていうやつでつけたやつ。わかんない。なんかせめてひんちゃんの角度が。そうだよね、ちょっと近すぎ。まあこれでさ、どう。あ、でもフォーメーションがほら、膝の上に行っちゃった。逆に移動できなくなっちゃった、お父さんが。あ、でもほら、シロ君が脱出。なんかただそっちの椅子で食べる人だ。本当だよね。ミクのってなってる。あれ、いつもとなんかちょっと違う気がしないでもないなってなってる。絶対タワ君だよね。うん。その上。また。
マークは？マーク下にいるんだね。あ、食べられたね。で、なんかキュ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 言ってんだ、誰？赤ちゃん。普通の音なのよ。大人のやつ。プラは？プラ。あれ、タークン食べれてた今。いや、あげた。で、キーは？キーかー。